美しい琵琶湖、そしてシダを守らないとダメなんです。お任せください。私たち民主党に、私たちはオールジャパンのマニフェストを発表するだけではなく、この滋賀県ならではのマニフェストプラス滋賀を皆様にお示しいたしました。その中でも母なる湖琵琶湖をしっかりと守り、そして保全をしていくために、滋賀県だけではなく近隣府県、そして国がしっかり協力し合って支えていく法律を提出していきます。そして郵政民営化でズタズタにされてしまったこの地域を支えるため、郵政民営化の抜本的な見直し、さらには地方のことは地方で決められる真の地方分権を実現するために、皆様と汗を流して頑張ってまいります。この滋賀県の孤島広北の力、私田島一生が皆様の代弁者としてしっかり働いてまいります。ぜひ民主党、そして田島一生に力強いご支援をお願いいたします。2区田島一生、彦根東高校中央大学卒、同志社大学大学院修了、彦根市議、滋賀県議を経て2003年衆議院議員初当選、以降2期連続当選、現在民主党政策調査副会長。